EPT バルセロナ編スタートです。やったー。第3章はプロフィーハンター横澤でございます。おー、この3日間はキャッシュゲームを専念しようと思っていて20、50プレイしていきたいと思います。マイナス 13,135 ユーロということで昨日の負け分取り戻しました。15,000 ユーロぐらい勝ちます。3日間プレイして5320ユーロ勝ちになりました。いいポーカーができました。非常におはようございます。というわけで、EPT バルセロナに来ておりますけども、本日4日目です。今日からついにトーナメントに出場します。一発目のトーナメントということでエストラスポーカーツアーハイローラー2200ユーロに出場します。多分参加人数めっちゃ多いと思いますね。1000人ぐらい出てると思うんで、トロフィーゲットにはだいぶ程遠いんですけど、逆に言えば優勝したらめちゃくちゃでかい賞金が手に入る。というわけで、テコサーチャンネル第3章一発目でいきなりトーナメントを優勝してトロフィーゲットしちゃいます。7万1600順調ですね。ずっと増えてるね。29,300。なんと参加人数最終的に1562人、残り476人までもう減ってて3分の1まで減りました。インマネが234人からということで、今日はインマネしたらデイ2に進出で終わり。ここさ、あのチップはまあちょうどアベレージのちょい下くらいですかね。9万点ぐらい。だからまあ1回ダブルアップすればインマネってことですね。わかりやすく言うといい調子なんじゃないですか。マシンだね、トラメはね。5時間以上プレイしてこれですよ。苦しい。勝ってるオールインを勝ち続けることが難しいって話なんだよね、ポーカーはね。70% 対 30% とかでも 30% で残り勝率上がる。辛い、トーナメントは。でも慣れるしかないっすね。それがトーナメントでメンタルを保つ秘訣だ。ペイシェント。というわけでお疲れ様でした。というわけでお疲れ様です。EPT バルセロナ5日目ということなんですけども、これのために来たわけですよ。5300ユーロメインイベント、世界
界三大タイトルの一つなんですよ EPT は。しかも EPT はメインイベントを取らないとトリプルクラウンにならない少ないチャンスなんです。このトーナメントはワンリーエントリーまですることができて、今日飛んじゃっても明日もう一回出ることができるので、今日明日どちらかで通過できればなと。日本人初めての EPT トロフィー獲得するのが横澤になる。この EPT でも大活躍して世界の横澤としてなおよりもっと広めていこうと思います。レッツギャンボー。ショートスタック7試合目ダメだこりゃー、入っちゃうわこりゃ。参戦ということで、ってことにできないですか。解散解散。昨日は、残念ながら Day1A なーといいこともなく飛んでしまいました、そしてですね、キャッシュゲームあなたプレイしまして、追加で2000ユーロ負けました。なので昨日は1日で7300ユーロ負け、今にしたいこのイベントを今までしないと、何のために EPT バルセロナに来たんだ。そうだ、メインイベント優勝するためだ。何度も繰り返しになりますが、この EPT メインイベントっていうイベントはですね、非常に重要なイベントとなっておりまして、気合が入っているところですので、駆け抜けていきたいと思います。世界の横澤チャンネル、まだまだ盛り上がりたいんじゃないですか。皆さん盛り上がってますか。2発目のメインイベントチャレンジしていきたいと思います。レッツギャンボー、Let's go! This is the HD. Yes, I am. How many followers? 800,000. Wow, wow. You're really strong. Yes. Which country are you from? Japan. Is this the last bullet first? Yes. Not bad. Last. Nice deal. Lady fair.
終わり解散無理やだ。10回やったら3回引かれるオールイン。俺体感7回ぐらい引かれてんだよね。1回のオールインだ。明暗を分けちゃいますね。なんかさ、いつか幕付きみたいなの来るのかな。俺にも苦しいです。バギバ精神ですね。真っ当ぐらいで勝ったでしょ。リカドレイクまで生き残ることに成功しそうだ。昨日この辺で飛んだんじゃなかったっけ、ちょうど。そうです。まず自分を超えていく横沢は、日々進化横沢。ディナーブレイクまで生き残れず、いいとこなしだったな。横沢チャンネルたくさんトーナメ出てるじゃないですか。まあ、2人で見たらこんな感じで終わってるトーナメの方が多いですよね。もちろん毎回毎回 WSOP みたいに残ってるわけじゃないですか。辛いゲームだなマジで。これを続けるのは本当に精神力ですね。ガチで心が折れそうになりながらも耐えて耐えて、それでも飛んじゃうときは飛んじゃうんで、終了ということでお疲れ様でした。でメインイベント飛んでしまいました。2回ともメイン飛んでも人生は続くということで、 PPT バルセロナ滞在が1週間ぐらいありまして、トロフィー取るためにトーナメントに出まくろうと思っております。今日これから出るのがセカンドチャンスっていうトーナメントでして、その名の通りですね、メイン飛んでしまった人のためのセカンドチャンストーナメントなんですよ。いいネーミングですね。まさに僕にうってつけのセカンドチャンス。ここからトーナメントがめちゃくちゃいっぱいあるので、いい結果を残したいですね。頑張っていきたいと思います。レイスヤンボーヤンボー。
一番しんどいな、この辺は。辛い。トーナメントは。一番したい。痛みすぎるだろ、マジで。増えたり減ったり、ジェットコースターですね。5万5千分、アベレージよりもあるし、頑張りましょう。上司やと思います。引き切りです。不思議な ICM っていう現象が起こりましたけど、まあ、僕は飛ぶことはないので、ある程度みんなにこのプレッシャーをかけられるっていう状況なんですけど、他の人たちね、ICM とか関係ないんですよ、基本的に。みんな戦闘リズムなんで、どんだけ今に近かろうが混んでくるんですよ、みんな。そこはね、今アメリカと違うね。アメリカの時は本当にみんな今じゃない硬くなるし、すごい ICM の仕事に出てきたんですけど、戻ってくると何が起こるかっていうと、ボールガスもするんで、俺はこれ以上10分出しても、そんなに価値はないけど、10分出ちゃうと今できない可能性が増えてくる。そのみんなライブ、アメリカとヨーロッパの戦い方の違いにはないです。ちょっと戦った方がいいかもしれないですね。
くプレイできないっす。口ではそう言って、足腰だからね、ポーカーは。ポーカーの基本は足腰です。皆さんこれだけは覚えてないです。足腰を鍛え、肉を食う、これが窃盗を引く一番の簡単な方法です。皆さん覚えてないです、うん。よかった。よしもカトフさん。上振れ、噛み合わなかったんですけど、19万4000円勝ちました。渡辺さんが来たので取り戻したもん、これは。あと、7人で今ねなんですけど、これ多分バブります。終わったから大丈夫。通過したらそのジンクス終了でいいですか。あ、そうですね。これでもし生まれできたらジンクスじゃん。呪いを断ち切ろう。走ってくれたらメインはなかったことになるでしょう。まあまあ悪くないでしょう。OK、 明日も頑張りましょう。疲れ。デイツー、もう今日優勝まで決まるらしいです。優勝したい、ファイナルテーブル残りたい、ハッスル、ハッスルで行こうと思います。行きましょう、レッツギャンボー。激アツ。これあるか、マジで優勝。